マッチ棒パズル、正しい等式を作る脳トレが全部で6問、おまけ問題付きです。では始めましょう。第1問、マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は9-4=5となり、正しい式になりました。第2問、マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は19-11=8となり、正しい式になりました。第3問、マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は8-7=3-2=1となり、正しい式になりました。第4問、マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は5+3+1=9となり、正しい式になりました。第5問、マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。
正解は110-20=90となり、正しい式になりました。第6問。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は35+58=93となり、正しい式になりました。おまけ問題です。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお、他の動画でこの問題の解説をしていますので、終了画面または概要欄の URL からご覧になってください。